おばあちゃんのアルバム。明日病院から帰ってくるおばあちゃんのために部屋の片付けをしていた時です。あれ、これおばあちゃんのアルバムだ。おばあちゃんのベッドの下から古いアルバムが一冊出てきました。うわあ、おばあちゃん若い。まあ懐かしい。お母さんも隣にやってきました。この赤ちゃんはお母さん？あれ？この服、おばあちゃんとお揃いだ。あ、こっちも。これ、全部おばあちゃんが縫ってくれたのよ。洋服を縫う工場で働いていたから、縫い物は得意だったわ。おばあちゃんは写真の中で楽しそうにベビーカーを押していました。アルバムを見つめていたお母さんはため息をついて言いました。おばあちゃんはね、もう年だから足は治らないんですって。それで車椅子を使うことになったのよ。なんだ、この写真と反対だね。今度はお母さんが押す番だよ。僕も手伝うからね。そっか、ヒロ君もベビーカーを押してもらったものね。そうだ、今度の日曜日、おばあちゃんと一緒にどこか出かけようか。うん。明日、おばあちゃんが帰ってくるのが楽しみです。